안녕하세요, 다희입니다. 皆さんこんにちは、ダヒです。今回は初心者の方がよく間違える助詞について話してみたいと思います。韓国語は日本語と語順が同じだったり、助詞の種類が似てたりして、短い文章なら結構簡単に作れるんですけど、たまに助詞の感覚が違ったり、単語によっては違う訳し方になって助詞も変わるっていうことが多いので、今回は今まで韓国語のレッスンをしてきて、このミス多いな、間違える方多いなっていうのを5つ選んでいきましたので、よければ最後まで見ていってください。まず1つ目は、人数を言う時の助詞。1人で、2人で、3人でっていう時は何て言うと思いますか？でっていう助詞を聞くと、そうとかうろうが先に思い浮かぶ方が多いかと思うんですけど、人数を数えるときは、いそを使います。1人で、혼자서、2人で、둘이서、もしくは2명이서、3人で、셋이서、もしくは3명이서。こんな感じで、パチムがない文字の後は서、パチムがある文字の後は이서。2명으로, 3명으로じゃなくて 2명이서, 3명이서. 친구랑 셋이서 여행 갔다 왔어요. 친구랑 셋이서 여행 갔다 왔어요. ただ人数が4人とか5人までなら혼자서, 둘이서, 셋이서, 넷이서, 다섯이서って言うんですけど、数字が大きくなると 6명이서, 7명이서, 8명이서みたいに名をつけて言うことが多いです。そして2つ目、風邪をひく。風邪をひくは韓国語で감기에 걸리다。감기에 걸리다。日本語で風邪をだから韓国語で감기를 걸리다って言っちゃう時あると思うんですけど、걸리다はかかるという意味です。病気にかかるみたいに風邪にかかるなので、감기를 걸리다じゃなくて감기에 걸리다. 감기에 걸렸어요. 감기에 걸렸어요. 감기에 걸리지 않게 조심하세요. 감기에 걸리지 않게 조심하세요. 実際の会話では絵を省くことが多いです。감기 걸렸어요. 감기 걸렸어요. 감기 안 걸리게 조심하세요. 감기 안 걸리게 조심하세요. はい、そして次、3つ目は、다들。みんなという単語なんですが、다들の後には助詞をつけないように気をつけましょう。みんながっていう時に다들이とか、みんなはっていう時다들은とか、みんなに다들한테っていうのは間違いです。じゃあ、다들って単語はどんな時に使うのかっていうと、다들 점심은 먹었어? 다들 점심은 먹었어? 다들 어떻게 생각해? 다들 어떻게 생각해? 다들 수고했어. 다들 수고했어. ここで使った다들っていうのはみんなとかあなたたちみたいな意味になります。여러분とか얘들아みたいな皆さん、みんなっていう呼びかける目の前にいる人たちを呼びかける時のみんなとは違うので混同しないように気をつけましょう。あと、目の前にいない人の話をするときも使うことはできます。みんなそれぞれとか、おのおのみたいな意味のみんな。연말에는 다들 바빠서 얼굴 보기가 힘들어요. 연말에는 다들 바빠서 얼굴 보기가 힘들어요. 다들 맡은 일을 열심히 하고 있어요. 다들 맡은 일을 열심히 하고 있어요. あとは特定のグループの話じゃなくて、世間一般の人々の考えとか行動とかを言う時のみんな。요즘에는 다들 유튜브로 공부해요. 요즘에는 다들 유튜브로 공부해요. 혼자 사는 사람들은 다들 뭐 먹고 사는지 궁금해요. 혼자 사는 사람들은 다들 뭐 먹고 사는지 궁금해요. こんな感じで世間は他の人たちは、ほとんどの人たちは、みたいな意味で使うこともあります。例えば、みんなで一緒に食べようとか、みんなでっていう時は、다 같이 밥 먹어요. 다 같이 밥 먹어요. みんなから言われました。みんなに言われました。
みたいな時は、そのみんなが誰のことを言うのかっていうのが大事です。例えば自分の友達の話をするときは、친구들한테 들었어요。친구들한테 들었어요。会社の同僚とかの話だったら、회사 사람들한테 들었어요。회사 사람들한테 들었어요。どのグループのみんなを言ってるのか、それを具体的に伝える感じですね。はい、そして残り2つですが、これはまとめて話したいと思います。何々がわかるとか、何々ができる。これは日本語的にはがになってるんですけど、韓国語で言うときはどちらも을、를、何々をっていう助詞を使います。何々がわかるっていうときは을、를、알아요。何々ができるっていうときは을、를、할 수 있어요。そもそもわかるイコール알다、できるイコール할 수 있다っていうわけではないです。意味は同じだと思っていいんですけど、韓国語の알다とか할 수 있다の中に하다っていう動詞が入っているので、これはどちらも他動詞になります。他動詞の場合は目的語が必要ですね。日本語で言うと理解する、することができるっていうふうに考えると分かりやすいかなと思います。何々が理解するじゃなくて何々を理解する。何々がすることができるじゃなくて何々をすることができるっていうのと同じです。理解できるっていう意味だったら自動詞の이해되다っていうのがあるので、이해되다を使うときは何々が이해되다。例えばその気持ちわかります。私にはその気持ちがわかりますっていうときは그 마음 알아요。저는 그 마음을 알아요。그 마음 이해돼요。저는 그 마음이 이해돼요。알아요っていう言葉を使うときは助詞は必ず을、를になるので覚えておきましょう。できるの場合は先ほど言ったように何々을、를っていう助詞を使って을 수 있다。場合によっては을 줄 알다も使えますね。例えば予約ができるっていうときは예약을 할 수 있어요。예약을 할 수 있어요。야채를 먹을 수 없어요。야채를 못 먹어요. 한국어가話せます。한국어를 할 수 있어요. 한국어를 할 수 있어요. やり方をしてて自分の能力でできるっていう時は줄 알아요も使えます。한국어를 할 줄 알아요. 한국어를 할 줄 알아요. 피아노를 칠 수 있어요. 피아노를 칠 줄 알아요. このように을 수 있어요っていうのは日本語で言う何々することができる。何々がって助詞を使うんじゃなくて、私が何々をすることができるっていうふうにをって助詞を使うので覚えておきましょう。私もそうだったんですけど、他動詞だから自動詞だからみたいなのをいちいち意識しながら喋るっていうのは難しいので、こういう感覚が自然に身につくように普段から韓国語をいっぱい聞いたり、たくさん会話の機会を作ったりっていう努力は必要だと思います。はい、というわけで今回はよくあるミスについて話してみましたが、いかがだったでしょうか。もっと自然な韓国語が話せるようになりたいっていう方は、今回の動画の内容をぜひ覚えて使ってみてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。그럼 다음 영상에서 봬요. 안녕.